はい、じゃあケンタに続いて自分の夢を一個ずつ発表していこうと思います。はい、楽しみにしてました。まず1個目は、はい、自分のやりたいと思ったことを、はい、自分の大切な友達と成功させる、はい、させましょう。大丈夫です。ケンタがこうやってやろうって言ってくれたけん、うん、動画の撮影も始めようと思ったし、うん、なんかこういうタイミングを一個一個これからも大切にしたいなって思います、ね、はい、大切にします。必ず叶えます。で、はい、2個目はケンタと一緒に曲を作る。嬉しい、作ろう。これも成功、うん、成功っていうか実現させたいね。はい、もう実現します。はい、もう速攻で叶います。で、3つ目は、はい、中学校の頃からずっと思いよったけど、はい、自分のずっと好きやった寿司ボーイズっていうヒップホップのグループの人たちと一緒に曲を作る。おい、はい、もうすぐ叶います。これが実現したらもう死んでもいいね。死んだらダメですね、夢まで。で、4つ目は、はい、なんか似とるけど寿司ボーイズと一緒にご飯を食べる。はい、食べましょう。大好きです。これも実現したらもうやばいね。ケンタもね、こんな感じで、うん、自分のやりたいって思ったことを一つずつでいいけん、うん、実現できるような人生にしていきたいね。はい、しましょう。絶対みんなと一緒に